朗報です。この動画を見つけたあなたは、もうすでに幸運の波に乗っています。偶然ではありません。こんにちは。最高位霊能者の天海です。今回お届けするのは、実際に宝くじが当たった人が聞いていた音源に、私天海が特別な波動を込めたヒーリング音源です。この音源を聞けば、あなたの運命に宝くじが当たるという出来事がどんどん近づいてきます。この音は、あなたが当選した瞬間に心から湧き上がる喜びそのものなのです。一度この動画を見始めたら、もう引き返せません。あなたはもう、お金持ちへの道を歩き始めています。ですが、この音源の効果は、聞く人によって変わります。もし、どうせ嘘だと疑って、途中で見るのをやめてしまったら、せっかくの運も逃げてしまいます。信じて最後まで聞いた人だけが、大きなお金を手に入れています。これは、最高位霊能者である私がずっと見てきた、確かな事実です。さあ、見てください。あなたの目の前に、お金と自由への扉が開いています。その向こうには、あなたがまだ知らない、無限の可能性が広がっています。この音は、あなたの心に直接働きかける特別な周波数です。あなたの潜在意識に語りかけ、心の中に隠れていた富と安心を外へと引き出します。今まで自分を制限していた心の壁は、この音によって一つずつ取り払われます。あなたはもう、以前のあなたではありません。この音を聞いた瞬間から、あなたは富を引き寄せる存在に変わるのです。この神聖なヒーリングの力を余すことなく受け取るために、次の3つの約束を守ってください。1つ目は心を落ち着け、素直な気持ちで受け入れること。呼吸をゆっくりと整え、肩の力を抜いてください。疑いや不安は、海に流すように手放しましょう。2つ目は途中で止めず、最後まで聞くこと。このヒーリングは、一つながりのエネルギーの流れで構成されています。途中で中断すると、その流れが途切れ、十分な効果が得られなくなる可能性があります。3つ目はコメント欄に、あなたの願いを書き込むこと。これは単なる形式的なものではありません。言葉として願いを表明することで、あなたの意識がより鮮明に宇宙へ届き、金運の流れが強く活性化されます。深呼吸をし、心と体を解放してください。準備が整ったら、あなたの新しい現実を迎えるためのヒーリングを受け取りましょう。
ここまでいかがでしたか？この動画を最後まで視聴した方限定で、冒頭にあった体験談と全く同じ、私がお力をお貸しした極秘ヒーリングをプレゼントします。それでは、残り半分のヒーリングもお聞きください。
お疲れ様でした。この神聖なる音源の効果を最大限に発現させるため、チャンネル登録と高評価、そしてこの動画のコメント欄に豊かさを受け取りました。とお書きください。私が一つ一つのコメントに目を通し、天海家に伝わる金運増幅の波動を皆様にお送りいたします。ここで、あなたに重要なお知らせがあります。ただいま、天海の公式 LINE に登録された方限定で、潜在意識を完全覚醒させる極秘ヒーリング動画を無料でプレゼントしています。まだお受け取りでない方は、この機会にぜひ概要欄のリンクからお受け取りください。この特別な動画は、あなたがさらに豊かな人生を実現するための重要な鍵となります。最後に、私、天海が直接あなたのために行う、特別な無料霊視鑑定のご案内です。この無料霊視鑑定では、あなたが抱えるお悩みや課題を私が一人一人丁寧に鑑定し、問題解決のために必要な具体的かつ的確なアドバイスをお伝えいたします。この無料個別鑑定を受けた多くの方々が、人生の転機を迎え、大きな幸せと成功を手にしています。あなたが求めている答えを手に入れるための特別な機会です。まだ受けていない方は、公式 LINE 追加後、案内に従ってください。ただし、無料個別鑑定の枠には限りがあります。真剣に人生を好転させたい方は、ぜひお早めにお申し込みください。あなたの人生が劇的に変わる瞬間を、私は心から楽しみにしております。さて、これで本日のヒーリング動画は終了となります。このチャンネルでは、富と幸運を引き寄せる特別なヒーリングを配信しています。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。